はい、こんな感じで、ちょっと待って、それ大丈夫かな。あ、お茶が見えるね今おいお茶を片手に。はい、だいぶね、この辺も紅葉が、あ、飛行機が飛んでる、ほら、見える？あれ？おー、どこだ？あ、いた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 、はい、飛行機飛んでます。かっこいいです。これ羽田から来た飛行機です。はい、パーク方面に向かって飛んでます。リングもパーク行きたい。そう、リングもね、パーク行きたいんだけど、久しぶりにね、天気のいい時っていうか気候のいい時にね、ヘリポートに行きたいのよ。めちゃめちゃ寒くなっちゃったりとか、風が強かったりするともう結構ねきついので、今のうちに、景色のいいうちになんか本当に紅葉がすごい綺麗ね。ね、はい、こんな感じです。あそこに橋があるんだけど、あの橋を渡った、左側が森みたいになってるんですよ、木があるところ。あそこは、若洲海浜ゴルフスプリングスかな、まあゴルフ場です。よし、お、飛行機また来た。お、かっこいい。羽田近いからね、やっぱいいよね、飛行機が飛んでたりヘリコプターが飛んでたり、もうすごく景色はいいです。よいしょ、最高。よし、ちょっと待ってね。今ね、暗くなるのがもう早いので、なので今のうちに、日があるうちに。そう、でもね、もう一つ今日はゲートブリッジも行きたいのよ。ここで、歌を歌って、その後ゲートブリッジ行って、それでその後パーク行こうかな。ね、あのゲートブリッジのライトアップも見たいじゃない。それでパークの花火も見たいしね。なので時間が、うわー、すごい幻想的ね、幻想的です、とっても。はーい、こんな感じで。おー、あ、すごい、ヨット来た。うわー、すごーい、ヨット。違うね、あれヨットじゃなくてウィンドサーフィンかな。なんかウィンドサーフィンっぽく見えるけどヨットだよね。ほら、かっこいい。ほら、なんだろうな、あ、ヨットだね。すごいかっこいいです。おー、すごい。あれ、なんか今日はクルーザーとかヨットとかすごいいっぱい走ってる。ちょっと待って、あ、今日はあれなのかな、やっぱりこう日曜日だから、こうレジャーで来てる人が多いんでしょうね。わー、すごいかっこいい。クルーザー早っ、早っ。なんかすごい早い。うー、はい、ここはね、新木場緑道公園と言います。あ、かわいい、見て見て、かわいい、もう咲いてる、すごいかわいい。ほら、
ツバキ、かわいい、パークみたい、かわいい、すごい。はい、こちらがヘリポートです。うおー、すごい。あ、また来た。すごい、ヨットいっぱい来る。すごい。今日はあれなのかな、やっぱりお休みだからかね。すごいね。うわー、見える、ほら、ヨットヨットいっぱいすごい。今日なんてね、ほんと最高に気持ちいいだろうね、ヨットね。あ、あれなんだね、先頭にこうついてる、なんだっけ、タグボートがついてるので、多分あれなのかな、ヨットは訓練生かなんかなのかしら、ちょっとよくわかんないけど違ってたらごめんね。ほら、タグボートに引っ張ってもらってこう来てるような感じ。引っ張ってもらってるわけじゃないのかな、単純に道案内してもらってるだけなのかな、ちょっとよくわかんないな。あ、でも乗ってるよね、ヨットね。ね、じゃあ学生さんかなんかなのかな。はい、めっちゃかっこいいです。はい、こちらヘリポートです。はい、わー、ススキがすごい。わー、そしたらね、どうしようか、今そこで先に歌ってからあっち行こっか、どうしよう。暗くなっちゃうからね、日が沈むのが早いんで、先に怒りデッキに行こっか。怒りデッキに行って、それでそれからヘリポート行こう。あのヘリポートのさ、広場だっけ、あのあれがあるのよね、座るところがあるから、そこからも見えるので。うわ、一面のススキ、すごい。うわー、すごいな。へー、うわー、綺麗だな、ススキ、すごいです。はい、あ、はい、ではこれから怒りデッキに向かいます。ここもね、人気があるのでよし、今のうちにちゃっちゃと動画撮っちゃわないとはい、うわ、到着。はい、怒りデッキ到着です。じゃじゃん、久しぶりだな、ここ。はい、久しぶりの怒りデッキです。ではね、ではでは。